スーパージュニア、南米トップバンドとコラボの新曲発表、ビジュアル映像先行公開写真イコール各所属事務所スーパージュニアが南米バンドレイクと一緒にコラボレーションした曲を発表する。10月8日に発売を控えたスーパージュニアのスペシャルミニアルバムのタイトル曲、One More Time、オトラベス、ティート。レイクには南米トップバンドとして挙げられているレイクがフィーチャリングで参加する。ヘススアルベルトナバロロサス、フリオラミレスエギア、ヒルベルトマリンエスピノサの3人で構成されたポップ。バンドレイクは2004年のデビュー後、活発な活動を通じて2009年にラテングラミー賞のベストポップアルバム部門で受賞し、ラテングラミー賞に多数ノミネートされた。最近は新曲、ミーニエゴ、フィート。オズナ&ウィシン、で、米国の音盤産業協会からダイヤモンドディスク賞を受賞した。特にレイクは海外音楽サイト Spotify で、メキシコアーティストの中で最も高い数字である1300万人ほどの聴取者を保有するメキシコの国民バンドだ。スーパー。ジュニアもまた、中南米地域で大きな人気を得ており、両グループのシナジー、相乗効果、に期待が集まっている。これまでスーパージュニアは、今年の4月に発表した 8TH フルアルバム、リプレイ、のタイトル曲、L.O.Ciento、フィート。レスリー・グレース、で南米女性ソロアーティスト、レスリー・グレースとコラボした。これは韓国歌手で初めてビルボードラテンデジタルソングチャート、ビルボードズラテンデジタルソングセールスチャートの13位にランクインし、メキシコのキッズチョイスアワード2018で最高コラボ、レーション賞を受賞するなど、人並みならぬ成果を収めた。スーパージュニアは9月27日、ニューアルバムの収録曲、アニマルズの音源先行公開に続き、10月1日には、YouTube SM タウン、ネイバーテレビ SM タウンチャンネルなどを通じて多彩な色彩が目立つ、アニマルズ、ビジュアルパックを公開した。